今回写真集を撮っていた、いただいたカメラマンさんが細井さんっていうんですけれども、その細井さんとは18くらいで知り合いまして、こう写真を撮っていただいて、その時にこういつか細井さんと一緒に紙の写真集が出したらいいなっていうのを思っていて、まさかそれが今回こうなんだ年を重ねて24になったタイミングでこう実現するっていうのが本当に心から嬉しかったです。最高でした。もうね、ご飯も美味しい、人も優しい、景色も素晴らしい、で一緒に行った皆さんが本当に温かくて、こういい写真集を作ろうっていう気持ちを持って、同じ志を持って行けたのもすごい、全部が最高な経験でした。スイカジュースが美味しすぎて、本当に下手したら写真集全部スイカジュース持っちゃってる写真になっちゃうんじゃないかなっていうくらいずっと飲んでいて、タイトルもスイカジュースでいいんじゃないかなって現地にいる時は思ってたんですけど、2日月っていう素晴らしいタイトルになったんですけど、それくらいスイカジュースが美味しかったです。さっき、あ、そっか、さっきのお気に入りのカットの次のページとかにスイカジュースちゃんと持ってると思います。編集の方がもうほんとたくさんタイトルでいろんな候補を考えてくださったんですけれども、その中で一個ポンってこのタイトルどうですかって送られてきたのが二日月で、三日月よりもすごい細い月で、数十分か1時間くらいしか見ることができない月なんですけど、それをこう私とリンクしてくださったみたいで、こう、まあ、なんか消えちゃいそうな雰囲気だったりとか、全然元気に生きてますけどだったりとかをこう重ねてくださったりとか、あとこれから女優としてまだ始まったばかりだっていう風に書いてくださっていて、その月とこれから満月のように輝いてほしいっていう思いを込めてつけてくださって、それが私の心にも刺さって、ぜひそれでというふうにお願いしました。そう、マンゴーは私マンゴーずっと苦手だったんですよ。っていうか嫌いなくらい食べれなくて、ずっと日本にいる間すごい苦手で、で現地でこう借りたスタジオ兼お家みたいなところでご厚意でマンゴーを出してくださって、マンゴー食べれないんだよな私って実はなっていて、あの時、まあでもせっかく出してくださったから食べようと思って食べたら、もう今まで食べたことないくらい美味しくて、フルーツの中で一番美味しくて、でそのインパクトが強くて、あんなに豊かな表情になったんですけど、多分その顔が良かったからこの表紙になったと思います。スイカジュースももちろん最高でした。編集の方がぜひ台湾でって、絶対に会うと思いますって言ってくださって、私も海外本当に行ったこともないし想像もしてなかったので、もうどこでもいいって言っちゃあれですけど、もうなんかやっぱ詳しい方に任せた方が絶対いいですし、そんなに会うって言ってくださるなら絶対台湾なんだなと思ってロケ先に決まりました。そうですね、私の中ではもう嘘がないがテーマで、写真集の中でもちろん衣装とかメイクとかはしてもらってるんですけど、私自身はその場に立っていて全く嘘がなくて、一つも美味しかったら美味しい、射的うまくいかなかったら悔しいとか、なんかゲーム負けたら悔しいとか、もうなんかベッドにいる時も本当いつも通りの私っていうことを、まあ、意識というか自然と皆さんと一緒にいてそうなったかなっていう
印象です。であのお気に入りのカットはルーローハン食べてるんですけど、もともとルーローハン大好きで現地でもいろんなルーローハンをいただいたんですけど、あの時のルーローハンがもう一番美味しくて、なんか結構なんかちょっと気持ち悪い覚悟してるんですよ自分が。あれって多分出そうと思って出せるものでもなくて、もう自分からにじみ出てるなっていうのがすごい写真から伝わってきて、私はお気に入りです。台湾です。もう台湾から帰ってきた日からもう台湾に行きたいってずっと思うくらい本当に最高な旅だったので、あとまあスイカジュースも飲みたいし、マンゴーも食べたいし、絶対多分次も台湾に行くと思います。私はなんか目標とかいうの結構苦手なんですけど、やっぱり今年入ってもうドラマとか作品に入らせていただいたんですけど、やっぱもう本当現場が大好きで、撮影がもう楽しくて仕方なくて、だからもうその気持ちをまあずっと絶やさずに忘れずにいたいなっていう気持ちと、あとはやっぱり見てもらわないことには始まらないので、もう多くの方に作品を届けられるような一年にしたいなというふうに思っています。これから写真集を見てくださる皆様、二日月という写真集は本当にもうありのままの私が写っていると思いますし、きっとパブリックイメージの加藤小夏よりもいいと私は思っているんですけど、こう新しい私を知ることができるんじゃないかなというふうに思います。はい、ぜひゆっくりじっくり見ていただけたらなというふうに思います。